海の蓋は吉本バナナの小説。2003年11月から2004年5月まで読売新聞に連載された。吉本にとっては初の新聞連載小説となる。2004年にロッキングオンから単行本が刊行され、2006年6月25日に中古文庫版が出版された。2015年に映画化7月18日に公開された。 都会での仕事が合わないと感じたマリは、ふるさとの西伊豆で夢だった大好きなかき氷とエスプレッソの店を始める。大切な祖母を亡くしたばかりの初めとともに、2015年7月18日に関東地方で公開された。監督は豊島圭介。初日には新宿武蔵野館で豊島監督、菊池明子、峰あずさによる舞台挨拶が行われた。 エンディングに使われている主題歌、はじまり色はシンガーソングライターのランカが映画化にあたって作詞、作曲、歌唱を担当した。としまけいすけ監督から浮遊感を出すように注文があり、脚本を読んだり、ロケ地の豊温泉を訪問してイメージを膨らませて先に曲を作った。詩が浮かんだのは映画に登場するかき氷を監修した神奈川県藤沢市のン野 ふわふわしたかき氷を実際に食べた時であった。ファルセットを活かした透明感のある歌声と合わせて映画のイメージに合う主題歌となった。ありがとうございます。